はほんとこのタイミングだよ。毎回向こうはすごい晴れてるんやけどね、そのうち止むと思うから、ちょっと小雨になったら行ってみようか。道を洞爺湖、俺は雨から守ってくれ。行くぞ筋。晴れてるね。春になったら桜も咲くんですけど、結構綺麗なんですよね。失礼します。試してくださいね。馬がたくさんあるのちょっと見せれんけど、あれじゃないの、前でしょ。聖徳太子ですね。聖徳太子ってね、霊界でちょっと聞いてみたいんですけど、いないみたいなんですよね。実在する人物じゃないみたいで、神様らしいですよ。
怖いけど登るか。時が変わったね。最初にね真ん中の本殿のところだけでいいって言われたんで、ちょっと向こうでやりますね。ここ面白いな。失礼します。半年ぶりにまだ工事中らしいんですよね、この辺。2年前に見た時はこうなんか工事の垂れ幕みたいなのがついてたんですけど、今だいぶ綺麗になりましたね。だいぶここから下に上げます。ここは順に人が並んでますね。最初パッて見た時桃太郎が並んでるのかなと思ったら、3匹のねほらほら霊感が出たとか、そういった神様が話せるとか、そういった話はまたいずれ動画にあげようかなと思うんで、そんな再生